なんか意外に UFO キャッチャーみたいな感覚でできるのかなーなんて思ってるんですけど。一緒じゃない。手前が崩れてる。うわあの感覚難しいだろうね。かつあれ木を傷つけちゃいけないんですよね。基本的にはそうだろうな。まあ、別にどうせ火力発電所行きのものはもうなんぼ丁寧に扱っても変わらないから雑でいいんでしょうけど。俺だけやらすんじゃけ。あそうだ、製品のやつを私らやられたら。やらせないですよね。